ちゃいのおるよ。さっきな、一生懸命スイカ食べよったんや。今ここって言うゲップや。出てきた。かわいい。食べ過ぎや。かわいいママ。ほら、どぶゆき姉ちゃん後ろ。ほら。食べ過ぎてからね。硬い。いいんじゃない。硬い。首の下をなるまでさ。首の下ね。あれ株じゃない。待って株の。株じゃないよ。一緒やんこれ。食べろよ。結構いける。餌やりがあるよ。もう終わったんですよ。